今回からリーグ戦がね始まるわけですよ。リーグ戦がどんな感じだったかちょっと忘れてしまっているっていうこのねとろけた脳みそもごめんなさい。イカルディが入ったんだよね。イカルディとルズラっていう選手が東京に入りました。キャプテンとか変えとこう。キャプテンとかね、 OK、 これでいいですね。森重、キャプテン森重、キープレイヤーイカルディ、 PK イカルディ、コーナーキック太田、コーナーキック太田、フリーキック太田、 OK。 ディフェンスを取らなきゃいけないんだけど、今この池内龍馬選手に交渉申し込み中なので、とりあえず今回は今週は何もできないと。試合や、あ、来た池内くん来た。発展途上のクラブにっていうことなので、年俸4年、まあいいか。お前上条か。お前は口悪いな。めちゃくちゃ口悪いぞこいつ。いや700万だよ、700万。ふざけてるのなかって言われちゃった。これだよね、発展させるために君の力を貸してほしい。将来の中心選手って言われて嫌なやつっているんだね世の中に。どうしようかな。これでいこうか。これでなんだこいつ、なんやねんこいつ。すげえ口悪いな。これでしょ、はい。行かないの。まあまあ、まあいいか、しょうがない。こいつなんだこいつ。池内名前は覚えた。あ、リンネさん、リンネさん。徳さんがスランプ。太田康介は天狗。ちょっと待って、話変わるぞ。それはゆりかる、ゆりかる東京の事務所来ちゃってんのか。もう本当に FC 東京が大好きなんだから、ゆりかるは。リアルと一緒。はい、ゆりかる、アイドリングだ、アイドリング。こじるり覚えといて。ゆりかる、ゆりかるのそのこじるりを見る目線何？怖っ。インタビュー、はい。意気込み、はい。目指す優勝、はい。何しに来たんでしょう。インタビューって言ったけど、それだけ？トキさん、大丈夫？スランプ。思うような動きができないって。お、天狗。てか、似てな。誰ですか、これ。すげえ天狗じゃん。マジで。ちょっとどっちから直そうか。天狗から直すか。練習サボられちゃうと困っちゃうからな。調子に乗んのも大概にしとけよ。急に敬語だからな、怒ると。さあ始まりますよ、リーグ戦が。ホーム開幕戦。アジスタに似てなくもない。え、誰コバって。サポーター上田朝日さんですか、この方が。え、上田朝日さん非常に若いですね。ピアスしてますね。え、イメージ変わりました。クラブの本気が変わる。そりゃそうで、イカルディ取ってんだから、そりゃそうでしょう。フェイスペイント、集まってくれ。コーチリンネさんみたいな髪型してるけど、コーチ。ゲース、モチベーションが上がってるよ選手の。
さあ行きますよ。対戦相手クラブ大宮、試合見る。全国のサッカー愛好家の皆さん、ご機嫌いかがですか。雨か。雨です。徳永、この試合一番の注目はやはりこの人でした。徳さんが注目されてるのか。前半4分さあ行けるよ、川野。取られちゃダメなんだって。ボールダッシュ。危な。何が起きてるか分かんない、この試合スピード。あ、ファール、カード。あー、オッケー。リプレイが出ます。それはか、それは、待って、イエロー、それは。行かれ、あ、え？ボールはゴールマウス。川野、今決めなきゃいけないやつ。川野、少し狙いすぎましたか。なんで、右足だから？ちょっと右足の練習ちゃんとしてください。バカも、おぶねえ。ちょっと試合のこれだと何が行われてるか全くわからないけど。あー、え、オフサイ。イカルディが危ない。嘘でしょ。バカも、何してんだ。一回ゴンちゃんが弾いたのを決められた感じか。非常にまずいですね。もう攻撃するしかないもん。負けてんだから今。ちょっと2017年シーズンの東京はやめて。ああ、ヨネいいシュートだったっぽいけど今。頼む。あ、ちょっとイカルディが一切目立ってないけど、全く目立ってません。まだ合ってないんだな、フィットしてない。そりゃそうだよな、急に連れてこられてフィットしろっていう方がおかしいよな。こっちは交代要員あまりいないので交代しませんけれども。危な。おお、イカルディ、え、危な。ここは止めリプレイです。危ねえ今。FC 東京、これは選手交代。ゴンチ、ゴン、え、トクさんとソータンが変わる、そういう感じ。どういうポジションチェンジ。ほら、だから言っただろ、おかしいポジションチェンジしてるから。ノバコビッチ、うまく、これはまずいですね。 FC 東京ですね、これぞ。シュート打つとポイントがたまるんですね。ちょっと黒星スタートはまずいですよ。野沢秀幸、 J1 に初出場。はいはいはい。イカルディ、はい、 J1。 ナオト、ゴッちゃん、ナオがすごいサーファーみたいな。誰ですかこれは。サーファーですね。連携が良くなったって。まあ試合に行きましょう。試合に行くのがね、行くしかないんです今私たちは。何もできないから、何もすることがないから。サンフレッチェどうなってんの今、順位は。我々は12位。サンフレッチェ勝ってんのか前回の試合。まあ行きましょう、行くしかないから。頼むよマジで。森崎和幸、このルズラとイカルディにボールは出しとけば点取れるでしょう。そんなことない。あ、ばばばばい、危ねえ。ナイス。あ、なお、あ、もう何が行われてるのかわからん。丸山、これは丸ダメだよカード。この前半にカードは何したの。丸山、危険なプレーです。え、何したの。あ、そういうこと？そういうイエローカード。ナイス、ナイディ、ヨネ、オッケー、カーノから、あ、ファル。おー、タコスケ。あ、期待味がいるか、まだ広島に期待味が。止めてください、止めてください、オッケー、ナイス。ハーフタイム。
同点で後半戦に、まあ、まあ同点で後半戦ならいいよ、まだ。はい、コウスケのコーナー、まずいですね。 OK、ではリプレイを見、リプレイはいい。なお、ハイパーワーヘッド、うわー、ここえ、何が起きたの今。それでは長いフリーキックから、それ、それは決めてほしいな。サンフレッチェ、ここで選手交代です。塩谷が、水本アウトの塩谷イン。なるほど、守備を固め、え、なになになに、おー、ナイスキールズラ、なお、わあ、オフサイか。ここは止められます。え、コーナー？リプレイ。あ、オフサイじゃないよね。コーナーだね。いいよ。コウスケ頼む。いいボール。サンフレッチェ。清水。ファール。PK じゃない？佐藤。え？どうやらイエローカードのようです。PK じゃないですか、今の位置。ではリプレイを見てみましょう。佐藤、今のは計測して。PK ですね。すごいカーブしてるけど、コウスケのボール。イカルディー。ナイス、イカルディのちゃんと勉強しておかねば。やばい、勉強しておかないと。ナイス、PK、素晴らしい、 OK。 何、勝てるんだから東京だって。クリーンシート、いいですね。いや、素晴らしい。これで我々は10位浮上です。いいですね。あ、OK、僕が有望選手リストアップって言ってるんで、ちょっと一応見ておきましょう。まあ、外国人枠取ってもいいんだけど、33歳いらないんだよな。ディフェンダーでさ、いいのいないの、いいの。この人いいんじゃないですか。センターバック84センチ、ね、この人いきましょうか。21歳、オファー。もうディフェンダーいないと話にならないから、今誰か怪我したら終わりだから。もうユース見ます。ユース、中西、マグナこれ、ね、ロペスでしょ、これロペス・バグナーでしょ、これ間違いなく。ポーション来るか。森口克美くん、カッツミって呼びましょう。カッツミってクラブの格ね。 OK。 お年俸はおいくら万円ですか。5年、みんなすごいね、契約したがりで1200万。あ、いいですね、この謙遜してる感じ。じゃあ800万ぐらいでいかがでしょう。なんでみんなその上、お前さ、お前監督だよ、こっちは。そんな上から目線でさ、いいの？クラブの格、クラブの格って言ってましたね。このクラブでプレーすることを栄誉に感じてほしいかな。最後の質問は、ダメですね、ダメマンですね。1000万で、これどう、これどう、なんでやねん、大したもんじゃねえなってお前。これでいくよね。 OK OK。 お前口が悪いけど、非常に口悪いけど、にぎわい見せてるよ。サガン、トスさんは、ああ、2敗ですね。負けられません。テレビの前の全国の皆さん、こんにちは。天気は晴れ。これベストアメニティスタジアムってことですか、これ。FC 東京対
イカルディとルズラがね点取ってくれることを祈るばかり。あらら、いきなり、おお、ルズラールズラのちゃんともう考えとかないと、ちゃんと。それではもう一度見てみダジャレみたいなことです。9番ドンピシャリ来ましたね。ナイスナイスキーナイスキー、体力温存しろ。いいよ、前線から取って、バカモンナイキーバカモン、オッケーオッケー、あ、いいよ、いい位置いい位置、いい位置です、いい位置です。ジョナサン、そこさ、ドフリーだったのにヘディングでパスする必要あったのかな。オッケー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 。FC 東京、得点差はわずか1。わずか1点ってお前いいだろ、勝ってんだから。清武、豊田。すごいメンバーいますね、しかし向こうも。あ、いい位置。おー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 。ここはコウスケの位置ですよ。ここはコウスケの位置。ああ。え、どんな感じのシュートだった？それではああ、あのコーナーキックの時みたいに巻いてよ。パスで揺さぶれ。守りを固めろ。みんな守りを固め。ああ。守りを固めろって言った矢先に。なぜ？なぜですか。もう1点取ってこい。もう今度はもう全員で攻撃仕掛ける。危な。うまくコントロールができ、危な。今のプレーをもう一度。そんな斜めのパスと何やってんのセンターバック。森重だろそれ。いいよコウスケ、ナイスボール。うわ、おっしー。うわー、同点か。うわー、これは補強が必要か。勝ちきれてないですね。7億あるからね、言うて。ボランチにして年齢若手、国籍をジャパンにして、検索。柴崎、ああ、でもキャムって感じだよね柴崎は。翔也、翔也がいる。翔也取りてー。田口大使いいですね、田口大使。ちょ、田口大使にオファー出してみましょうか。応じてくださるって。理想のサッカーとズレがあるって名古屋では。いくら？1億。結構お高い、結構お高いですね田口選手は。大体選手なんかいないしな。ちょっと7000万ぐらいになるとかなりません？理想とのズレがあるっていう話なので、これでしょ。クラブと彼のプレースタイル合わないのでは。え、なんでだよ。大きい。全然質問がうまくいかん。え、つら、今言ってなかったの？嘘やん。で、年齢を23から29にして、国籍をジャパンでいきましょうか。高萩いた。高萩もいいな、欲しいな。香川やば、香川やば、何これ、すごっ。細貝、
長谷部か、これ長谷部、長谷部ですね、ボルスブルクだから。乾、東、東はもう東京にいない遠征兵でにいるこれ本田圭佑か本田何バンダ、ハンダ、ハンダ、ハンダ圭佑。山田直樹行ってみましょう。山田直樹、浦和さんが応じてくれるかな。プロモーション、はい、ここはちょっとちゃちゃっと乗り切って、ちゃちゃっと新潟、新潟ですよ、新潟、新潟再開、新潟はリアル、もうこっちも再開、頼むよ。いきなり、え、ボールあるじゃん、そこにボールあったじゃん、今足元に、鳴岡に決められたわ、鳴岡翔に。ボール、いやいや、ゴールしてないよ、おかしいじゃん。え、何このゲーム、おかしいでしょう、何今の、聞いたことないあんなゴール。手品ですか、危な。ボールマウス。ではリプ。あ！これは防がれます。教えるずら。ルズラ髪の毛切ったら、とりあえず髪の毛切った方がいいと思うよ、そんな長いの。あーわ、なんでそんな、オッケーオッケー、温存しろって言われてるわ、体力。あ、俺がいっ、え、なるほかに、なるほかにボコボコにされとる、嘘でしょ。かつて昔8人で J1 を開幕から戦って勝ち続けたクラブがあるんだよ。うわー、ダメですね、太田くんフリーキック、あんま上手くないですね、この時代。危な、これが防がリプレイ、いいんじゃない、攻め切れるよ。うわー、それは決めないとダメなやつなんじゃないでしょうか。うわー、ファールしてる、まずいです。丸山がカードモンスターになってる、頑張れ頑張れ。今のは軽率、オッケーオッケー、とりあえず1点返して、あと10分だから。イカルジジャンピングボレー、止めるんかい、つらっ、監督不信任案いきなり1ヶ月にして監督不信任案来てます、これまずいですよ。丸山とルズラが反省してる、今月も終わりですね、1勝3敗、1勝2敗1分けか。エイプリル、池内くん、はい、すごく上から目線のキーパー池内くん、なんだこいつマジで。克実くん、ロペス、ワグナーくん、ちょっと待って、これ番号変えとこう、まずゴンちゃん1番にする、で、トクさんは22番です、森重3番か、太田康介6番、丸山は5番だよ、川野、石川、はい、うん、合ってるね、池内くんは21番、森口くんは森口君、じゃあ4番、ロペスさん何番にしようかな、11番、 OK、 で、免罪の徳さんのスランプを解かないことには始まらない。
山田直樹応じてくれるって。ポジションは彼の本当の力が出していないような気がします。はい、あれあれ、ペトロビッチ監督の若い子かな、これは。高いな、山田の方が高いんだな、田口大志より。1億円ぐらいでなんとかなんないでしょうか。質問が大切なんで、質問が。これいくか、これ。あ、ちょっと上がったね、ちょっと上がった。え、いい活躍してるって言われちゃった。1億3000万、これ。え、交渉が下手くそすぎる。スカウトリスト更新、スカウトリスト見ましょう。あ、三浦って今ガンバの三浦ですよね、これ。いい選手ですよね、日本代表にもなったし。上り里いいじゃん、未所属だし。 OK、 ロペスをレンタルに行かせましょう。あ、ここもいいですね、トバゴ。ここいいですね、ここ行かしちゃいますか。1年間、皆さんまずいことになってます。もういきなり1ヶ月目からアドバイスをください。また次回お会いしましょう。さようなら。辛い。